野心たっぷりって感じね。でも私にだって野心はあるのよ。あなたとなら面白いことができそう。ねえ、思い切ってやってみない？ほう、良いでしょう。私に目をつけるとはなかなか見る目がある。夢は自分の手で勝ち取らなくちゃ。さあ、私を守ってくれる人たち、ついてきて。感謝しなければなりませんね。私の目と心を奪うとはなかなかやりますね。あなたはとても魅力的です。私にふさわしいと言えるでしょう。私と共に歩みませんか？必ず幸せだと言わせてみせます。私、こう見えて一途なの。一度捕まえたら離さないわ。それでもいい？好きね。私たちの門出にふさわしいと思わない？私に見合う女性はあなた以外にありえない。話しませんよ。作ってみようと思うの。素敵だと思わない？この言いなりなんてつまらない。私が世界を動かしてあげるわ。
くんな。さあ、遠慮はいらないわ。好きなだけ召し上がれ。よく頑張ってくれたわ。たっぷりご褒美をあげなきゃね。身に余るお言葉、今後一層精進いたします。あなたがいるから私は頑張れる。自分以上に人を愛したのは初めてです。これを受け取ってください。あなたの喜ぶ顔が見たいのです。そんなに見つめないで。何を考えているのかしら。困った人。私が帝でいいのかしら。快楽に汚れないようにするわ。始めるわよ。よっ、今こそ我が声に応え、炎本所に立てつくとはこの痴れ者め。風速は再び立つ、日がまた昇るようにな。敵将落としてあげたわ。誰にもあなたを傷つけさせやしないわ。おお、子が生まれた。類稀なる才覚を宿していることでしょう。